マルタヨガの指導をしている川村と申します。マルタヨガって皆さん聞いたことないと思うんですけど、この丸太を使ってですね、指圧とマッサージ、ヨガ、この3つの組み合わせを入れて行っていくものなんですけれども、普通のヨガに比べて指圧マッサージの効果があるので、すごい相乗効果があります。一つの動きで、3つの効果、一粒で3度おいしい、そんな感じですね。ただ寝っ転がりながらゆらゆら揺れたり、ちょっと体をねじったり伸ばしたりしながら効率よく体をたくさん動かして、縮こまった筋肉を伸ばして血液の流れを良くしていくというのが目的で、私自身が、ある先生から習って自分なりにいろいろ開発した動きをたくさん入れて行っています。肩こり、腰痛、腕の痛み、ふくらはぎや太ももの、こりや足の裏マッサージ、青竹踏みの効果とか筋魚運動などいろんな運動を入れて、この棒一本で体全体をほぐしていくことができる素晴らしい優れものだと私は思っています。私自身も、今から5年前に自律神経失調症、ほとんど心身症に近い状態まで、精神的にストレスを抱え、そして毎日体を酷使した、ずっとパソコン付けの仕事を終電間近まで続けているという仕事をしていました。ものすごく体の調子が悪くなって、もう生きるのも辛いというぐらいひどい状態になったんですけれども、私はヨガに出会ってそういう悩みから少しずつ解放されて、今はまたこうやって元気に皆さんにヨガの指導ができるぐらいまで回復してきました。それもひとえにこの丸太くんのおかげだと私は思っています。自分にとってなくてはならない大事な相棒である、そう思って今も毎日毎日疲れるとゴロゴロと寝転がって自分の体をほぐし、そうするとすっと深い眠りにつけて翌朝すっきり起きることができるようになりました。ぜひ、あなたもあんまり体が疲れてたら溜め込まずに、体の流れ、気の流れ、血液の流れを良くして、そしてリラックスしてたくさん眠り、すっきりと目覚めて、体の中整えていくようにしていくと、また元気になれると思います。ぜひ丸太ヨガ試してみてください。